こんばんは。東京五輪ベスト4、ワールドカップベスト16。あと一本のところで世界との差がまだまだ厚く感じられます。近年欧州でプレーする選手も多くなってきている中で一体何が足りないんでしょうかと。また海外のチームと比べて日本代表はゲーム内でコミュニケーションなど、マインドなど、どういったところが違うのですか。何が足りないか難しいですね。まあ、全部違うんですよね。なかなか簡単じゃないです。Please follow it. Follow it.